アルミは削りやすい。そう聞くことは多いですが、きれいに仕上げるのは別の話です。チップに材料がつく。仕上げ面が荒れる。クランプで傷がつく。ネジが弱くなる。今回はアルミ材の特徴を加工で手間取りやすいところから整理します。まず大枠です。アルミは鉄系材料に比べてかなり軽く、熱も通しやすい材料です。切削抵抗や必要な力も低く、切りくず処理もしやすい場面があります。そのため、鉄より回転を高めにして加工することもあります。ただし、アルミという一語で条件を決めるのは危険です。A502、A6061、A7075 のように、材質が変わると性質も変わります。この回では、材質ごとの詳細比較は別回に回し、まずアルミ加工で共通して意識したいところを見ます。アルミでまず注意したいのが、刃先への溶着です。削ったアルミや切りくずがチップにぴったりついてしまう。その付着した材料が刃先のように振る舞うことがあります。これが構成刃先です。構成刃先ができると、本来のチップ形状で削れなくなります。その結果、仕上げ面が荒れたり、寸法が安定しにくくなったり、作業が手間取ったりします。アルミは加工しやすい面がありますが、綺麗な面を出すには、刃先に材料がついていないかを見ることが大事です。次に、柔らかさです。アルミは他の金属に比べて柔らかいため、加工中だけでなく、段取りや移動でも傷がつきやすい。ハッカー、クランプ、板力、釣り木などに材料が負けて打痕になることがあります。そのため、クランプや移動では、かませ物や当て物を使います。基準面、合わせ面、外観に出る面は特に注意です。削る前に傷をつけると、その後の加工で消せないことがあります。もう一つ、ネジ部にも注意します。アルミにそのままタップを切ると、相手のボルトに負けることがあります。頻繁に締めたり外したりする場所、強く締める場所では、ヘリサートなどのネジインサートで補強することがあります。アルミは軽くて便利ですが、ネジ部まで同じ感覚で考えると、後でトラブルになります。今日のまとめです。アルミは軽く削りやすい面がある。でも、チップへの溶着、構成刃先、傷やガコン、ネジ部の補強など、鉄とは違うところで手間が出ます。アルミは楽っと覚えるより、刃先、表面、保持、ネジを見る。これがアルミ材を加工するときの入り口です。